まあそうだね、復帰阻止が強いキャラに勝つのは結構難しいよね。僕がセフィロスを使ってから良かったとこ結構いろいろあるからな。クラウドに加えてセフィロスを持ちキャラに加えて良かったこと、その1、大会のリザルトが映える。その2、単純にこのゲームを楽しめてる感がある。いっぱいいるキャラいるからね。その3、ニェンミンに勝てるようになった。こんだけ理由あったら十分じゃない。頭が出る。なるほど。3がでかい。それはそう。このカードもなんかセフィロスの方がいけるらしいんだよな。ケンさん曰く、うまい、うまい。痛えよ。うん、お、生きた。ホームラン。いやー、むずい。世界最大級のピンチ。さすがに殴りすぎでは。まあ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 、DA で、 DA で潰せるのか。まだ。危ない。誕生日おめでとうございます。まだじゃない。フライング。
や、タイソニック未だに回わかんないんだよな、回答全然わからん。クラウドのカラーを 4P じゃなくしたのは何もない、ただの気分ですね。気分で黒にしました。なるほど。いて。これは。ホームラン。おいしい。袖なしもかっこいい。いやー僕ね、クラウドで一番かっこいいと思ってんの左腕の布だからさ、布は外せないんですよ。すいませんが布だけは外せない。いでよ。布フェチ、布フェチ言い方あれやけど合ってる、そういうこと。当たっちゃった。お前に俺は倒せない。